砂漠の街の道路が伸びました。直角カーブになっているのでスピードの出しすぎには注意。そしてこの道を直進すると、ビーチにやってきます。以前砂の山をぶち抜いたところですね。ここでのんびりくつろげるように、ビーチ用の椅子なんかをちょっと置いてみようかな。本当はリゾート施設なんかにもしてみたいんだけどね。ここにリゾートホテルなんか作ったら砂の街は大盛況でしょうね。もう各地方からポケモンさんがリフレッシュに来るだろうね。他の街も作りたいからリゾート施設を作るにしても先の話になりそうだけど。ということでビーチ用のアイテムを作っていこうか。今回作るのは、日焼け防止のためのパラソルと、ビーチをのんびり堪能できるようにするための快適な椅子。この2種類を作っていきます。と思ったけどそれを作るための素材がないパターンかこれ。羊毛が結構必要そうですけど、一つもない感じですか？一つもない感じだなこれ。本来のマイクラなら羊ちゃんからハサミで狩ればいいんだけど、あいにくこの世界には羊ちゃんは出てこないんだよね。ということはポケモンバトルのドロップアイテムでゲットするか、糸から羊毛にするしか手段がないですよ。そしてさらにもう一つ重大なことに気づいた。私この世界ではポケモンバトルできないんだった。そういえばピクセルモンを入れていればいつも画面右側に映っている。手持ちポケモンがいませんね。この村に来たての時はポケモントレーナーとして活動してたからね。ポケモンさんと生活しててポケモンをモンスターボールに入れるのはどうかと思って、持ってたポケモン全員逃がしました。ポケモントレーナーから完全に町の開拓人になりました主さん。なのでこのメリープをポケモンバトルで倒して羊毛ゲットっていうのもできないわけ。となるとやっぱり糸から作ることになるな。クモも出てきませんもんね。廃校に行って地道に集めてくるか。ちなみに廃校は、シーズン1で結構探索して、その時も糸を集めるのメインで言ってたので、もしかしたら糸が全部刈り取られてる可能性ありますね。昔の私を頼むから少し糸を残しておいてくれ。どこにもない感じですかね。どこにもない感じですね。昔の私入念に調べすぎなんだよ。ちなみに今持ってる糸は食料庫に前からあったものなので、今回の廃校探索での成果は未だゼロ個ですね。糸集めるのになんでこんな苦戦してるんだ？本当ならクモの巣で溢れてるスポブロ周りもこの通り、しっかりクマなくクモの巣刈り取っちゃってますね。松明がないからこの辺は探索してなかったー。やりましたね。昔の主さんを欺いてやりましたね。クモの巣を見つけただけだけどなんかちょっと嬉しい。これ以外と探索してないところあるのかもしれないな。廃校探索終わりました。結局集まったのは13個でした。ちょくちょくは見つかりましたが、やっぱりあの廃校のクモの巣はほぼ刈り取られてましたね。許さんぞ昔の私。で作れる羊毛は3つだけ。これで作れるパラソルは1つだけ。いやパラソル1つじゃ足りないでしょ。すんごい寂しいビーチになっちゃいますよ。とりあえず1つ作るけども。羊毛が足りないんだよっていう私の悩みを聞きつけて、それを解決してくれる素晴らしいポケモンさんがいました。それがこの方、ケムッソさんです。このケムッソさんはとにかく糸を吐きまくるということで、ひたすら糸を作れるのはいいけど特に使い道がないということで、僕たちにくれるみたいですね。いやさすがケムッソさん私の救世主だ。今度は鉄を無限に作れるようになってるのかな？どんな体質のケムッソさんなんですか？これで羊毛の無限供給が可能になったので、いくらでもパラソル作り放題、パラソルお姉さんたちの聖地にしちゃおうかな。それだとビーチを作る趣旨が変わってきてしまいます主さん。次に作るのは快適な椅子。座ったらすぐにでも寝れそうなぐらいの心地よさを持っています。それをビーチに置こうって言うんですか？座ったポケモンさん全員海を見ずに寝てしまいますよ。海を見たり遊んだりするもよし、快適な椅子に座ってのんびり寝るのもよし、とにかくポケモンさんにはここでリラックスとリフレッシュをしてほしいんだ。そして私もここでリラックスがしたい。それが一番の目的ですよね。快適。これで海を見ながら快適な椅子でのんびりと過ごしましょう。いや私がのんびり過ごしてみたい願望がある。ということで、いやー今日もいい天気だねー。ヌオーさん、ナエトルさん。そうなんだなー。そうだねー。ヌオーくんは海見ないの？砂漠って広いなと思って。確かに広いねー。でも、僕はこの町には住めないかな。家を焼いてるポケモンさんいたし。やっぱり爆風さんが原因なんですね。私、ちょっと注意してこようか？いやいや、大丈夫だよ。ここは僕らが住むような町じゃなさそうだし。のんびりとしてなさそうだもんね。だけどこのビーチはいいよねー。いいよねー、ヌオーくん。いいよねー、ヌオーさん。やばい、僕もこのペースに飲まれそうだ。見て見て、キャモメとペリッパーが飛んでるよ。空を飛ぶポケモンかー。いいねー。いいよねー。私もあんな感じに飛んでみたいなー。そうだねー。そうだよねー。海ってやっぱいいよなー。だよねー。僕もそう思うよ。やっぱりみんなもそう思うよねー。この空も綺麗だよね。
サバンナにやってまいりました。また今までとは随分変わったバイオームにやってきましたね。新しいバイオームに来たということは、新しい街を作るんですね。その通りだペル君、砂漠の街とはまた全然雰囲気が違う街になるだろうね。ということは、ここに住むポケモンさんもまた全然違ってくるわけ。街を作る前にやるべきこと、このシリーズを見てくださっている方々ならもうわかるかな？聖地ですね。まあ、タヌシさんの第一変動が始まるわけですね。だけど今回は元から平坦な土地を利用するから、あんな砂漠みたいな大規模聖地にはならないだろうね。ただちょっと雑草が多いな。草刈りっていう意味では結構な大規模になりそうですけど。ついでに草ポケクラもここでやっちゃう？シリーズ変わりますそれ。今回はこのちょっとした丘をぶち抜くだけかな？リブオールを使えばほぼ一発でぶち抜けるな。なんかちょっと物足りないな。そりゃあの砂漠を平坦にしちゃったんですから、サバンナの鉱山を刈り取らない限り、主さんの聖地欲が満たされることはないでしょうね。いや私このシリーズで聖地キャラになりつつあるけど実際そうでもないから、世の中にはこんなの比にならないぐらいの聖地をしている人がいるんですよ。こんなので聖地好きとか言ってる私が愚かなぐらいにね。次にやるのは草刈り。この規模の草刈りをすると、かつて私が頻繁にやっていた草ポケクラの血がうずくねえ。大丈夫ですか？今回は草からマスターボールが出るとかないですか？さすがに大丈夫です。普通の種です。草ポケクラは私のチャンネルを語る上で必要不可欠なので、まだ見ていない方はぜひご覧くださいね。主さんの宣伝もバッチリ決まったところで街づくりと参りましょうか。さて、今回作る街はテーマがあって、そのテーマというのは、ゲームが楽しめる街。この街のメインタイプは電気都市、さらにゲーム好きなポケモンさんにも来てもらおうということで、ゲームで溢れた街にしようと思います。そのためにまずはゲーム好きが住むアパートみたいな家を作りたいんだけど、どうやらローブシンさん、家の建築材料を作ってくれる他にも、自分で建設会社を持っていて、普通に家も建ててくれるとのこと。ということでローブシンさん、サバンナにアパートを建ててほしいんだけど。おお、そうか、新しい街を作るのか。セブンが俺に頼むところを見ると、その街は結構な規模になりそうだな。よっしゃ、その街は俺に任せとけ。とりあえずアパートを一軒作っておくわ。本当、ありがとうローブシンさん。いいってことよ。なんならサバンナの街は俺に全部任せてほしいぐらいさ。いやー頼りになるよローブシンさん。じゃあまあ明日にでもサバンナに行ってみてくれ。え、もう明日にも作れるの？すげえ。思った以上にすごいアパートで感激してます私。まさかこんな規模のアパートを作ってくれるとは。これならすぐにゲーム好きなポケモンさんで満杯になっちゃいそうですね。こりゃあすごい街になりそうだな。ちなみに室内はこんな感じ。リソースパックと相まって、かなりオシャレになってる。ここにゲーミング PC とかゲーム機を設置するって感じかな。ここに私が住みたいぐらいだもん。ベランダもあって、景色も良き。ここでゲームなんていうのもまたいいんじゃないかな。ゲームに集中してて景色どころじゃなさそうなんですけど。ローブシンさん作成の家ということで、もうサバンナの街の家は全部ローブシンさんに任せちゃおう。ローブシンさん歯止め効かなくなって大都市とかになっちゃうんじゃないですか。それはそれでありだと思うけどな。